100件ミリオンズチャンネルをご視聴の皆様、Qチャンネルのサトです。マーです。よろしくお願いします。お願いします。今回は、カルタ第2弾ということで、やっていきたいと思いまーす。来ました。はい。軽くご案内します。はい。今回、最強図鑑のバトルカルタ、なんと空想世界編ということで、以前は、現実世界だったんですけども、今回は空想世界ということで、見てない子はね、あの動画ぜひ見ていただければと思いますので、はい、学研ミリオンズチャンネルの方でね、概要欄に載っておりますので、ぜひ見てください。で、今回に関しましては、カルタモードということで、はい、もう全部並べて、もう戦いますと。いいね。いうことになります。これですよ。バトルモードに関しては、二人でもできるよっていう話だったんだけど、まあ当然ね、カルタモードも二人でできるんですけど、まあこれね、人数多ければ多いほど楽しいモードになってますんで、ぜひね、家族でやってもらえるといいのかなと。これでもさ、多分前回も言ったけどさ、一人でもいいよね。一人でも練習ができるから。アレクサに言ってもらって、そう。撮る練習ね。撮る練習はできるし。これプレイ人数はね、一人から6人いける。ああ、まあ実際で言えばそうか。実際。本当にそうかもしれない。今回のモードに関しては、音声は、ヒント付き読み上げエキサイトモードにします。あ、やるのね。やります。はいはいはい。特徴のある読み手の、エキサイトモードを使いたいと思いますので。ねえそれでいくのね。はい、ではやっていきたいと思いますよ。カルタモード、これヤバくねえか、このカードの量。すごいよこれ。10枚選手にしようか。 OK。 よし、10枚ね。先10枚取ったの勝ち。はい。バトルカルタを始めます。バトルカルタの種類は次の3つから選べます。現実世界編、空想世界編、2種類の札を混ぜて遊ぶ。これ現実もあったらすごいね。どれで遊びますか？空想世界編。読み上げる声は次の4つから選べます。ヒーロースタンダード読み上げ、スタンダードヒント付き読み上げ、エキサイト読み上げ、ヒント付き、エキサイト読み上げ、どれで遊びますか？ヒント付き、エキサイト読み上げ。ヒント付き、エキサイト読み上げですね。カルタを並べたら、アレクサ、はじめ、と言ってみてください。よし。ではスタートしますよ。アレクサ、はじめ。では、読み上げます。骨の馬が引く馬車に乗る。アイルランドに伝わる、はい、恐怖の騎士。知ってる。首なし騎士は、死の戦闘者。何さあ、癖ありすぎ。ちょっと、待って、シシ。アイルランドに伝わる、何恐怖の騎士。はいはい。首なし騎士は、死の戦闘者。デューラーハー。これ終わったらもうダメだからね。次の札を読みます。次。かかとが弱点。やばい。トロイア戦争に参戦した。はい。ギリシア神話屈指の英雄。アキレウス。はい。アキレウス。ちょっと待って、これさ、特殊すぎるだろこれ読み方が。アレクサ次。メソポタミア神話の女神。メソポタミアね。神を率いて神々と対決。うん。怪物を生み出せ。いやー、海の神。神。ティーヤ。はい。出たのよ。いやー。ふざけー。よっしゃ。分かってたわ。七つ道具と言われる多様な武器を持つ。999本の刀を集めた。は？攻撃で義経に使えた。あ、はい。目指しろ。イエーイ。わー、やりました。すげえな。まあはい、弁慶。イエーイ。口から高熱火炎を吐き出す。はい。ライオンにヘビ、ヤギの体、三種の動物の特徴を持つ同性中キマイ。え、あれ、そっちか。なになになに、うわはーい。うわー、だるいわ。もうキマイだ。やばい、これ難易度むずいぞこれ。スペインに伝わるドラゴン、はい、妖精、
サナと暮らしている。うん。エラカヤライアマツ、サナのメトラカン。え、なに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 、クエレブレー。あー、クエレブレー。クエレブレー。もう次行っちゃったらダメでしょ。うん。次行っちゃったらもう終わりだからね。サナと暮らしている。えらかやらやまぜ、空飛べ。だめさ。わざとやった。前回よりひどくなってる。クエレブレー。はーい。クエレブレー。やばいぞ。人間に優しくすることもある。え？能力で、はい、普通の人間に変身。はい。ああ。ユキと冷気の冷凍攻撃。冷凍攻撃。はーい。ユキ女。ユキ女。やばいって。よっしゃ。ストレート勝ちされちゃう。やばい。5対1？うん。額に真理と刻まれている泥人形から作られた人工的な生命体。うん、わかるわかる。うん。疲れを知らぬ、はい、魔導人形、はいはい、うおーイエーイ、やばいね、これまあ強いかも、やっぱりやばいってマジで最強かもしれない、最強王じゃん、バトルカルタ最強王かも口の中には鋭い牙が並ぶ、うん、尻尾の毒針を矢のように飛ばす。なんだっけ、なんだっけ。人間の肉を食らう。赤い人面獣。赤い人面獣。マンティコ。マンティコ。やばいんだけど。え、まあ強すぎだろ。強いと思うよ。本当に。頭に入ってるから。箱根神社や戸隠神社に祀られている。うん。仏教に帰依して悪流から竜神へ、うん、え、悪流から竜神、自然を操る自然九つの頭の竜神、いや、あれでしょ、クズ竜、あー、ちょっと待って、クズ竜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 、どこだ、くない、クズ竜、目の前、ほら来たー一度はゼウスに勝利、肩から無数の毒蛇が生えている、あ、ガイアが生んだ、はい、最強の怪物、怪物、キューボー、名前言った、ティーポーンか、お前の A で確定されたえ、合ってるよな、芸術、牧畜、予言の神、予言の神、疫病をばらまく能力もある、はい、ゼウスの子にして、あ、弓の天、なんだっけ、アーブルー、え、何、なんつった今なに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 、なんつった今、牧畜、予言の、はい、あ、アポロン、アポロンか、アポロンだよ、イエーイ、8対3、財宝を守る、はい、ドラゴンの原点、毒の牙を持ち、はい、高温の炎を吐く、はいはいはい、洞窟に潜む、はいはいはい、絶好のバッ、絶対そう、絶対そう、ペイオルフ、はい、ここだ違った。はい、お手つき。はい、お手つき。ベオウルフ取っちゃった。最悪。はい、あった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 。ベオウルフです。ダッシュ。目が鋭い。口が耳まで裂けている。え？え？デバ包丁を持って旅人を。はい。デバ包丁。山奥に住む。はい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 、やーまーんぶー、あ、あ、これじゃね、あ、え、目が鋭く、いやー隠れてたー、やばー、リーチ、リーチね、霊気で相手を凍らせる、はい、筋肉質でたくましい体を持つ、あ、
人間のやつよ。え、北欧の巨人。巨人クロスとザイアント。うわうわ、わかるのに。え、霊気で相手を凍らせ。うわ、ちょっと待って待って、筋肉。はい、だけ隠れてるよ。イエッサー。9対5。よし、魔装ゲイボルグを使う。ん、神の祝福を受けた。はい、半身の英雄。半身の英雄。アイルランドで、え、最強の戦士。はい、グーん、グーリー。え、あれ、え、し、なんつった。あ、もうお手つきだ、お前ダメだよ。魔装、ゆっくりやろ、ゆっくりやってまうのか。神の祝福を受けた、うん、半身の英雄。これ取ったら勝ちだよね。取ったら勝ちだ、やばい。ちょっと待って、もう一回、もう一回。哀悼の名前は霊炎巨。え、変わっちゃった。1万人の兵に匹敵する戦士。変わっちゃってんじゃない。主神、ここじゃあもう休みだから。あ、佐藤お手つきだから休みね。うん、宿り木。うわー、もう終わりやん。完全な防御力の光の神。え？え？バルトル。何何？聞こえねえ。何言ってるか分かんないんだよ。ちょっと待って待って待って。ちょ、唯一の弱点は宿り木。宿り木？宿り木？そんなのいた？完全な防御力の、うん、光の神。光の神。バルドル、バルドル、バルドル、え、バルドル、バルドルだって。次の札を読みますか。はい、ふざけんな。おい、はい、水辺に潜む妖怪。はい、頭に水を溜める皿がある。もう絶対そうじゃん、絶対そうじゃん。水中戦が得意だ、緑の妖怪。はい、ガッパ。分かってんだよ、それは、それは分かってんだよ、それは分かってる。え、水辺に潜む。はいはい、ちょ、あい、カッパー。はい、まあ真ん中かよ。イエッサー。よし、行くぜ。ちょっと本当にマジでマジで、ちょっとマジで勝ちたい。え、ハデスがある。ん、稲妻を放つ武器、雷帝が代名詞。は、神々の王に王立、全能の天。マジマジ、絶対これ。はい、ふざけー。ほら、やばい、9対7だよ。これが最強を知ってるやつの取り方なんだよ。いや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 、大事なのは数字だから。頼む、マジでマジで、やばい、緊張してきた。強力な道具を豊富に持つ、うん、ヒンドゥー教最高神の一人。世界のバランスを保つ、正義の神。神？ビシュヌ。え、いやー、ビシュヌか。ビシュヌね。ビシュヌ。強力な道具を豊富に持つ、ビシュヌ。はい、あ、ウニテンテン。やったぜ。ほら、来たー、ビシュヌ。マジか。え、ちょっと待って、9対 8？ 9対8です。ちょっとこれね、ほんと、ちょっとやらせっぽくなりたくない。これガチ、ガチだから。ちょっと待て待て待て、ほんとに。あれ、には、スダルシャナチャクラ。え、え、なんだ、チャクラ、チャクラ。大きさを自由に。お、ナルトかよ。なに、おぉ、撃つため、おぉ、最高神から転生。あ、転生、ガレッシロー。え、え、なに、え、なに、ちょっと待って、もう一回聞かせ、もう一回聞かせ。武器はスダルシャナチャクラ。ね、ちゃんとやって。体の大きさを自由に変えられる。ね、ちょっと本当に勝ちたい。おお、撃つため、はい、最高神から転生。最高神から転生。ガレッシェロー。え、なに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 、本当に何、本当に何、わかんない。マジでわかんないんだけど。次の札を読みますか。はい、今のはわからん、今のわからん、今のわかんない。負け、ドラゴンとも対決した王。はい、クリオノアタゾロジシの英雄。はい、うん、ベーエルフ。おーい、やったー、ベ
レオルフだ。終わったよ。やったー。はい、ということでやらせていただきました、最強図鑑バトルカルタ空想世界編ということで、はい、めちゃくちゃ面白かったね。面白い、これは面白い。かなりエキサイトしましたね。いや、やっぱさ、なんて言うんだろう、空想世界編の方がうちら好きじゃん。やっぱね、テンション上がるんですよ。これ燃えるよね。燃えるね。キャラがもう全部好きだからさ、ちょっとね、現実世界よりはこっちの方が分かった、うん、分かる、の言ってること。そうね、これは楽しい。めちゃくちゃ面白かったわ。あとはやっぱり現実世界と混ぜて、うん、やるのもありだし、だって倍になるわけだから。今ここに広がってんだけど、わけわかんないことになってるから、ね、すごいことになってるからで、あと一つ言わせて、うん、もうエキサイトモードを、もうね、何言ってるかわかんない時は、何言ってるかわかりません。癖がすごいぜひね、このエキサイトモードでやってもらいたい、うん、やってほしい。で、ヒント付きはね、やっぱわかりやすいすんごいわかりやすい。で、これさ、うん、校長先生とか買ってくんないかな。体育館でさ、ブワーって広げてみんなでやってほしくない。100人一周、うん、で、エキサイトモードを流してすげえいい小学校だと思うまあぜひ今年のもうあの大一番、もう年末年始ね、一発目これだよ。そう、もう休みも、もう皆さん家族で友達も含めてやってください。年末年始はバトルカルタで、バトルカルタで本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。この動画が面白ければ学研ミリオンチャンネル、Q チャンネル、ぜひともチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。それでは次回もお願いします。バイ。あー、今年の正月年末はこれで決定。イエーイみんな買ってくれ、ぜひやってくれ